はい、大阪府豊中市にある坂本整体院です。本日はですね、痛い人、歩くのが痛い人ほど腕を振りましょうっていうことについてお話ししていきます。歩くっていうのはいろいろ大切なことあるんですけども、その中で特に一番大切なのを挙げろって言われたら、この腕を振るっていうことなんですよね。で、腕痛くなる人ほどどんどん振らなくなるんですよ。まあ、健康な人もこんなむちゃくちゃ振ってるかって言ったらそこまでではないんですけれども、やっぱり腕が痛く、腕じゃないか、足、膝やね、股関節が変形とかしてて痛み出てる人に比べると、やっぱり健康な人っていうのはある程度腕はやっぱ振ってるんですね。で、ここでちょっと考えてほしいんですけれども、まあ痛くなかった時ですね。なもっと前、走るとかをやってた時ですね。まあ、走るときにこうやって腕を一切振らないで走ったことってまあないと思うんですよ。まあ、自然にみんな腕振ってたと思います。まあ、このなんで腕振るかっていうと、腕を振ることによって前に進む力をより強めてたわけなんですよ。で、ちょっとねイメージしてもらってほしいんですけれども、もしこの腕振らないでこの足だけで走ったとしたら、例えば5キロとか、まあ、マラソンしたことみんな絶対1回はあると思いますけど、例えば一切腕振らないで足の力だけで5キロとかマラソンしたときと、腕振って5キロマラソンしたときって足にかかる負担ってどっちの方が大きいって思いますか？なんとなくイメージしたら分かると思うんですけど、絶対腕振らないで走った方が足にかかる負担っていうのはでかくなるんですよ。これはそのまんま歩いてるときも同じです。腕振らないで歩くほどに腕で前に進む力が一切なくなるので、全ての前に進む力が足にかかってきます。こうなっちゃうせいで足に 100% の負担がかかってきちゃうんですね。こう特に健康な人に比べて余計振らなくなるので、悪い人がより足に負担をかけて歩いてるわけですよ。まあ、足に負担かけて歩いてるから痛くなったと言えるんですけれども、そういう風になっちゃってるので、それを逆にしてあげないといけない。また前のように腕を振ってあげないといけないんですよ。で、いろいろね、歩幅広くとかスピード出すっていうのが大切なんですけれども、腕を振らないでスピードだけ出すと足の力でスピードを出さないといけなくなっちゃうんですよ。僕も確かに早く動いてくださいっていうのは歩くときに言うんですけれども、腕を振らないで早く歩いちゃうと足の力で早く歩かないといけないってなると、足にかかる負担でもっと増えるんですよ。だから腕を振って腕の力で前よりスピードを出してあげる、早く歩いてあげるっていうことをしてもらっています。なので腕を振るっていうのがすごい大切になるんです。で、スピードが上がるから歩幅っていうのも自然に広がっていくんですね。だから負担のかからない、かかとから足についていくっていう負担のかからない歩き方が自然にできていくんですよ。だからその起点となる腕を振るっていう、ここが特に歩く上で一番大切になります。で、ここができていないと他のところできててもやっぱりなかなか良くなりません。だって一番最初のこの力を逃がしてあげる、腕に力を逃がしてあげるって、腕でスピードを出してあげるっていうのが一切なくなるわけですから、結局ここの足だけで全部やらないといけなくなってしまうので、なかなか良くなってこない。だから必ず腕を振ってあげるっていうことを意識してあげてください。歩くときは特に何もできない、こういろいろやりすぎてこう足ついてこうしてああしてとかでごちゃごちゃになってる人は、一度初心に帰って腕を振るっていうことだけに集中してほしいんですよ。で、腕を振るっていうんですけれども、まあ生活してると結構荷物持つと思うんですよね。右手左手であったりとかいろいろ持つことあります。だから結構腕振れないんですよとかっていう人結構いるんですけど、まあ振れないときは振れないときでも荷物両手に持ったら仕方ないです。そこは一旦置いておきましょう。24時間ずっと常に歩くとき絶対荷物持ってるわけじゃないんで、じゃあ持ってない時間を振ってあげましょうっていうことなんですね。24時間できなくても構わないです。そのできる時間をまずやってあげましょう。で、片手に荷物持つときってありますよね。だバッグとかね、片手に持つやつ、こういう時なんですけれども、例えば右が痛かったら、じゃあ左にバッグを持って右手は攻めて振ってあげましょう。で、左が痛かったら右手にバッグを持って攻めて左手は振ってあげるっていう風にしましょう。っていう風に、それでもある程度万全じゃなくてもある程度の対処はできるので、今みたいな対処方法で腕を振ってあげて、振れない時はもうそこはスパッと切り捨てて、そこは置いておいて、できる時間にその分腕を振ってあげる、しっかり腕を振ってあげるっていうことをやって、そこで帳尻を合わせて考え方にしてください。生活は24時間あるのでね、絶対24時間常にどんな人間でも腕振れる状態でいるっていうのはこの現代社会ではありえないことなので、だから腕を振れるときしっかり振ってあげるっていうのを意識してあげてください。で、ここまで言って振り方なんですけど、結構これを間違ってる人がいるのでね、ちょっと振り方を今からしっかりお伝えしていきたいなと思います。じゃあ腕を振るつつも、こんちゃ簡単なんですけど、なかなかね、今までずっともう痛くなってやらなくなってる人は腕で歩くっていうことができなくなります。腕振ったらこうやって足も一緒にこうやって出たりとか、
なんか腕だけ振ってるけど全然こうなってるだけで足で結局歩いてるとかね、腕のこの振りが全然活かせてないとかっていうのが結構あるんですよ。これもなんでかって言ってやっぱ、まあ、右の膝でも股関節でもいいですけど変形とかして痛くなってくるとやっぱり動かしたくないしゆっくり動きたくなるから腕振るとまずスピード出ちゃいますし、で腕振ると結構こうやって動くんで体が動かしたくないんですよ、ここら辺を。こういう風な上半身のこの動きも出したくないってなるとやっぱり腕ってこうやって止めるようになってくるんですね。こうやって歩こうとしがちになってきます、やっぱり膝股関節痛い人。それをまたこうやって動かしてあげて腕の力で前に進んであげるようにして、ゆっくり、あ、ゆっくりじゃないや、こう自然に力を抜いて動けるようにしていかないといけないんですけど、ここで腕を振ってスピードを出す、足でスピードを出すとこうやって早歩きになっちゃって結局足の力で前に進まないといけないです。で足をできるだけ痛いから使いたくないわけなんですよ。だからその分腕を使ってあげる、で腕でスピードを出してあげる。で腕の振り方なんですけど、腕振るときにじゃあ腕振ってくださいって言ったらこうピシッと力を入れて力でこうやってこんな風に振る人いるんですね。これだとむちゃくちゃここに力入ってしんどいんですよ。で健康な人も腕振ってるんですけど、ちょっと健康な人とか歩いてるのちょっと見てほしいんですけど、力抜いてこうやって振ってると思うんですね。こういう風にこれを真似してあげてください。この腕の振りですね、力を抜いてこういう風に振るっていうことです。これでこの時に前に進む、この力で前に進んでいってあげてください。こういう風にこれをやってほしいんですよ。であともう一個ミスとしては、腕振ってくださいって言ったらこの振り上げすぎる人ね、ここまで振り上げてこうやって歩こうとする人いるんですよ。これは前に進む力じゃなくてこの腕の力が上に逃げてるんで、これだと全然意味がないんですね。だから確かに思い切り振ってはいるんですけれども、これ振り上げるになっちゃってるんで、これだとこれやっちゃってる人います。これは全然前に進む力出ないので、これもね気をつけてあげてください。この範囲ぐらいでいいですよ。この範囲ぐらいで動かしてあげてください。とあともう一個よくあるミスなんですけれども、これは結構女の人に多いんですけど、こうやってね腕をこうやって内側に入れちゃう人、前じゃなくてこう内に入る人がいるんですよ。こういう風にこれだと前じゃなくてこっちに行っちゃうんで、腕の力こっちに、前に進む力を出したいんで、これだとね出ないんですよやっぱり。しかも体ねじっちゃうので、こうやって体が痛めやすい、股関節とか膝を。この歩き方は良くないので、こうやって腕はまっすぐ出してあげる、で力は抜いてあげる、だらーんとして、でプランプランとこの振り子のような勢いで、この時の前に進む力でこういう感じで進んであげる。この時に女性の人だとこうやって腰をグッてこうやって反ってまっすぐ見てる人いるんですよ。こうやって腕を振るとこんなになっちゃうんで、こういう風になって歩いてる人って結構いるんですよ、こういう風に。だからちょっとねこうやってクッと押してあげて、ちょっと斜め下を見る感じですね。今度真下じゃなくて斜め下ですね、斜め45度ぐらい、まあ、45度っていうとちょっと角度で言うと難しいですけれども、そうですね、まあ、ちょっと遠くの方の地面を見てあげるような感じですね。下の方の地面を見たりとまっすぐを見ないってことですね。で腕を振ってあげて、ちょっと上半身 この前にちょっと行きそうな重みも利用して、この腕の振りで前に進んでいってあげるっていうのをやってあげてください。こうすることで腕の力でこうやってまっすぐ歩けるようになります。で痛い人ってやっぱり足動かしたくないわけじゃないですか。で足痛い人ってやっぱりこういう歩き方になったりとか、こういう風にこういう歩き方になったりしてるわけですよ。でスピードを出してできるだけ歩幅広くしていった方がいいんですけれども、痛み強い時ってやっぱりそんな言ってられないんですよね。痛い時ってこうやってやっぱこうやってどんどん歩き方がやっぱ遅くなっていく。こんな時でも足はどうにもできなくても腕は結構関係ないんですよね、この足の痛み。腕どんだけ振っても足の痛みそんな強くなるっていうのはないんで、こうやって腕を振らないでこうやってゆっくり歩くんじゃなくて、こんな時もちょっとでもいいですからこうやって腕振ってあげることで、その分やっぱりスピードが出るんですよ。しかも足の力をあまり使わなくて、この腕の振りで前に進む力を出せるので、ここに負担をできるだけかけずにスピードを上げて、なおかつ進むことができて、なおかつここに負担を軽減させることができるっていう、このね腕を振るっていうだけで股関節や膝に対していいことばっかりなので、しっかりね腕を振るっていうことをやってあげてほしいんですよ。これができないと他の歩き方のそのかかとからつくとか、つま先からつくであったりとか、なんか内側に足を入れるとか、歩幅を広くとか大股とか、いろいろ歩き方の指導とかあると思いますけれども、どれをやっても結局その、まあ、症状軽い人ならそれでもいけると思いますけれども、
症状が重たい人ってやっぱもうスピードが極端に遅くなっているので、そこをまず変えてあげる。でスピードを上げていくために足のこの歩幅とかを広くしていってあげないといけないんですけど、痛いからそこを一番最初動かしたくないっていう気持ちがやっぱり強いので、まず動かせるところから動かしていきましょう。ってなるとやっぱり腕なんですよね。腕を振ってあげる、ここの振りを利用してあげることによってここの負担が減っていくので、しっかりねこの動画を見て、あの歩き方がこう難しいなって思う人はもう一旦全部捨ててもらって、この腕を振るっていうここのところだけに、ね、一回真剣に取り組んでみてください。特に痛みがある時こそほど腕を振ってあげてください。そうすることによって少しでもここに負担なくスピードを出して動くことができるので、後々が変わってきます。ではね、しっかりこれを見て試してみてください。チャンネル登録もよろしくお願いします。